やりますかやりますかっていうか、やります。コントローラー。コントローラー。コントローラー。あ、ちょっと、やりますかやります。ちょっとだけ、多分1時間ある、1時間ぐらい ?1 時間半ぐらいですか ?1 時間。なんも思いつかない。かぶったガス掃除。ガス掃除最近なんですか人気なんですかこれ。たまにたまにっていうか、割と使うんですけど。使おうかなって思ったら取られる。どんなやつでもかかってこい。今回のチャンピオンを紹介します。私がジャンプマスターね。始まった瞬間撃破されてるんですけど、マスク。ここすごい弾丸全体気になってるんですね、これ。今気づきました、これ。この着地するならこちらに有利に働くはず。どこ確かなる死にそこ備えろ。はーい。まあ、おらんでしょ、多分。おらんね。ここで何かを見あ、平弘さんいらっしゃいませ。こんばんは、こんばんは。ペック、やりたくなったんだ。ガストラップを設置する。まあ、対人ゲーとか続きものじゃないやつは、突発でもいいかなと思って。あ、ラサールさんいらっしゃいませ。こんばんは、こんばんは。ガストラップを設置する。ラウンドはリングのカウントダウンが始動。報告。ファーストキルガストラップ発生。設置完了。ファーストキル。死の循環が回り出した。スコープを発見。スナイパー用よ。ウィングマンを発見。スコープを発見。1、2倍結構、誰も使わないかな。私がもらおう。どっち ?1、2倍かな。やっぱね、1、2倍っていうか、2倍が使えるスコープ結構人気だから。私が2個も持たなくても。超ヘビーマガジンを発見。レベル1だ。ヘビーマガ。私のよ。いや、味方2人がごっつい。ごっついんですよね。助かる。自分はこれいらないの。ようみんな、新しいキルリーダーだ。いらなそうだったから。そう、つけたんですよ、これ。どうですでも変におしゃれにしようとして、すげえ、ちょっと読みづらい。ちょっと読みづらいんですよね。まあでもこれほんと画像差し替えるだけでね、変えれるようにしてあるんで。まあ。みんな来てくれる。そうですね、ライフラインだから。敵に絡まれたらね、もう一発でアウトなんですよ。この服が、カバンがない。カバンがないんよな。エネルギーアモを発見。ピン刺すの下手。ピン刺すの下手。ヘビーもうちょっと持ちたいんですけどね。大丈夫。さあ、行こうよ。カバンがないんよな。リングが遠い。残り注射器を45秒。発見。本当にそんな遠いそんな遠くないよ。まあ。カバンが欲しい、マジで。6倍はいらない。R99 を発見。6倍ちょっと。使
かないで。スコープ木梅はいいんだよ。スナイパー用よ。木梅、まあ一応これスナイパーなんですけど、医療キット結構ね、弾が落ちるのと、まあなんかそんな遠い距離で撃ち合うようなあれじゃないの。うん。医療キットじゃあもらっとこう。私のよ。うん。カバンないかな、カバン。独立戦争カバンが欲しい。カバンがないからマジ何も持てやしない。干渉何も持てやしない。バックパックがいる。どっち行くこれ。洞窟洞窟ってここはね、行きたくないんですよね、あんまり。あ、こっちかな。え遠いまいなくねあ、ほんといたいた。危険症発見あそこだあれあ、こっち行くんじゃないの報告ケアパッケージを輸送中です。ケアパッケージは正気を引き寄せてくれうん。多分こっち来ようとしてるんですよね。どうしよっかな。びっくりした。なんかね、味方の足音でかいんですよね、マジで。マジででかいからね。いないガストラップ設置完了ディボーションを発見ここって呼べるんかな、これ。ウルト。なんで呼べない呼べないんだ。あ、さすがに狭いか。力回ってくるかな。でね、待ってるのもあれなんでね、とりあえず、ジップで、設置完了ペッて登れる範囲のところで誕生日ね、プレゼントよ。これ呼んどこう。やっとかなーカバンがないとね、何も持てないからね。このゲーム。なんだやったね。242です。スコープを発見。近距離用よ。そう。このスナイパーなんか、2倍、4倍か、まあ3倍ぐらいを、比較的使いやすいらしい。らしいって。次のリングは遠い。また遠いのなんか感度低いかこれなんかちょっと下げすぎたかな敵ってか、あそこ開けられてなくねあそこ開けられてなくねなんか落としてるじゃん。いた。あっちに敵よ。ここなんか漁られてないっぽい感じじゃん。そんなことない。まあでもちょっとね、時間があんまりないから。ね、ちょっとパパッと、ちゃいたい。あれはある。そこら中おるんだが。オーケー。いやー、めんどくさいなー、これ。めんどくさいっすね。こっちの後ろをつく。でも、移動手段がね、ないから、なんていうんですか、移動手段があるキャラが、ちょっとね、こっちにいないから、あんまりこういうとこでね、おっとどこめっちゃ隣いるやん。めっちゃ対岸いるやん。こっちは撃たれた痛い。待って、ガス掃除待って。シールドリチャージ中まだ全てが見えるぞ独立一人見つけた
あ、強っ。新しいシールドをリチャージする。別部隊のうん。あ、ち。あ、ち。どうなってんのこれ。なんかめっちゃ、あ、熱い。リン頼まれてちょうだい。つらい。シールドをリチャージ中。リロード中だ。シールドをリチャージする。まだいんのか。ちょっと待って、つらい。てないシールド展開。いや、これ通らないんだ、多分。こセンサーを設置する。ありがとうよ。れ出せないかな、まだ。回復するぜ。フラグを投げた。やっつら。死ぬ。つらい。部隊を丸ごと仕留めた。セルだけ巻かないとやばい。チャージしてるところよ。かすったら死ぬ。私何も拾えてない。何も拾えてない。あ、つらい。ジブウルトないっすか。あ、死ぬ。あ、死ぬって。つらい。いやー、つらい。ちょっと回復するぜ。つらい。攻撃されている。こりゃつらい。いやー、もうちょっとなんか、迂回すればよかったかな。でもそんな時間もなかったんですよね。いやー、あれは辛い。ああいう時になんかこの、移動系のね、能力があるキャラがいると、すごい便利みたいな。あれありますね。なんかパスファインダー、レイス、オクタン。あとバンガロールでスモークタックルとかもいいんですけど、逃げたいこの、動線上にスモーク出して、なんか走り抜けるみたいな。最後まで諦めないこと。レディー、ステディー、ゴー。今回のチャンピオンです。思いとどまらなければ身を滅ぼすわよ。ライフラインもなんか44勝とかなってますんでした。怖っ。怖い。科学はバマノス。やっはどこ？あ、ここ？あ、でも誰もいなくね？いるわ。あっちに敵がいる。この辺行くか。早く行くぜ。撃たれてる。ダウンした。まずい。それは無理。アークスターを投げた。私もね、武器ないんすよ。ないかしら。武器ないんすよ。敵だ。ちょっと、武器ないんすよ。武器がないんすよ。ちょ、待って。ファーストキル発生。待って。切ってるし、もう。切ってるし。そう、向こうのなんかね、ペナルティを早く追加してほしいです。もう。みんな、リングは遠いから移動する。いや、相手ハモックですよ、ハモック。無理。いやこの人なんか行く気なんですけど。そんないいの持ってんの？ライトかな。どうする？やる？敵が近くにいるよ。いや、辛くない？これ逃げません逃げませんか？これ。ぶっちゃけ辛い。
いけません？こっちへ行こう。いけません？うん。了解。うん。うん。敵あっちに敵だ。いる今開きましたね、あれ。目の前で開きました。怖すぎる。デボーションか。角間が。拡張ライトマガジンを発見。レベル3だ。持てる弾薬が増える。私のよ。うん。いやー。うん。どういたしまして。プラウラ SMG を発見。うん。デボーションがね、まあ強いんですけど。アルティメット促進。スコープを発見。スナイパー用だ。強いのは強いけど、まあさすがに2人じゃちょっとね。2人じゃちょっとなぁ。うん。残り45秒。うん。リングはすぐそこ。入ってますね。初手かなでもこの感じ。多分。リングは遠くない。びっくりした。味方のあれか。いや、本当にビビるんですよ、これ。味方の足音、マジで。夢はも落ちてないかな。うん。なんならね、後ろから来そうなんですよね、さっきの人。何も言えない人たち。さっきの人たちがね、後ろから来そうっていうのがあるからね、ちょっとなぁ。多分初動だな、これ。なんもないや。初動で降りてますね。うん。スナイパーストックを発見。レベル2だ。照準を安定させる。うん。ライフラインのキャラかな、スカウトかな、多分。G7 スカウトと、まあなんかかな。気にしないで。よいしょ。拡張ライトマガジンを発見。レベル1だ。ケアパッケージ接近中。中にはお宝がいっぱいよ。やってますね。体ここやってますね。怖いよ。じゃあべえ、なんかさっきのライフラインの気分で今ウルトラソードした。それ今爆撃飛んできちゃうんだよね。セレクトファイアだ。どうしよっかなー、これ。後ろがね、怖いんだよね。どうしようかなー、これ。なんか残ってないかな。でも大体ここら辺とかみんな初動で降りてるから。空っぽなんですよね。こっちの方行ってみますか。あんまりね、物が残ってることないから。でも、ライフラインの人、せめてなんか青アーマーが欲しいですね、これ。なんかね。まあ、なんか、25は25、たかが25、下がバラ。まあ、されど25みたいな。意外と、なんか白から青と、青から紫の、なんか、硬さの、なんかね、気持ちが全然違う気がするんですよね。まあ、大体空いてるなぁ、もう。新しいキルリーダーよ。気をつけて。
ああ、なるほど。そう、このね、アイテム探すのと攻撃がね、隣なんで、間違えるって。うん。いや、めっちゃ打ち合ってますね。うん。ここもなんか初動で降りてるか、これ。なんもないや。なんもないんですけど。なんもないんですけど。リーダーが確定しました。ダメだこれ。ダメだこれ。注意してってね。落ちた。あれ敵じゃね？あれ敵じゃね？あれ敵じゃん。敵を発見。あれ敵じゃん。オッケー。あそこね、あそこね。いやー、厄介だな、でも。もう移動した方がいいかな、これ。なんかそんな気がする。行っちゃいますか。ここに移動しましょう。いや、辛いな。何も取れないし。何も残ってないやん。リングは近い。閉何も鎖まで残り1残ってないやん。リングはすぐそこ。残り45秒。新しいキルリーダーよ。やったね。背後にボディシールドレベル2。やったね。持ってなければ使って。気にしないで。とりあえず最低限。と残り30秒。りあえず最低限。いっちゃいますか。左側は怖いね。おーびっくりした。びっくりした。残り10秒。リングはすぐびっくりした、マジ。敵を発見。いや、いいとこ取ってんな。そりゃ辛いな。急いで。そりゃ辛いな、ちょっと。やり合ってるな、あれ。これは行くしかないでしょ。これは行くしかない。ケアパッケージが来る。投下地点に向かう。ワンダウン。スモーク注意。待って。シールドをリチャージする。やめて、ちょっとめっちゃついてくる。いや、きつい。めっちゃ食らった。いやー、辛い。多分この辺。ちょっとね、ポジションが悪かった。お、なんか倒してる。あ、いる。敵を確認。どうす。またいっぱい来た。めっちゃ死ぬ。死ぬ。ちょっとね、位置取りが悪かった。意外と大丈夫だね。回収はね、正直多分無理だけど。いやー、ちょっと私の入る場所がね、悪かったですね。やっぱカービン使いやすいですよね。バレてない。意外とバレてなかった。バレてなかった。バレてなかったよ。もし爆撃当たったあれ当たってなかった。そう、なんかね、雪山っていうかなんか崖みたいなところ、あそこなんかね、難しいっていうかなんか、そう、ここに隠れながら撃ったらみたいなのがなんかね、わかりづらくて苦手なんですよ。っていうね、言い訳をさせてください。なんとなくこの辺から
顔出したら、しゃがんだらいい感じになるかなとか思ったら、そんなこと全くなかった。完全に蜂の巣でした。うん。うん。先に左にスモーク打ってからやればよかったかな、それか。左にスモーク打って、正面の人をデボーションでガリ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 ってやればよかったのかな。うん。安全に過ごしたかったらグリッドに入って何これ誰これなんかこういうのいませんでしたっけ？まあ割といると思うけど、なんかスタートレックとかにいませんでしたこういうの。うん。今回のチャンピオンです。消しかけたのはそっちだぜ。さあ私がジャンプマスターよ。準備を。なんか、クリプトの ID がちょっと汚いんですけど。大丈夫ですかそれ。ちょっとセンシティブ。うん。あっちに標的だ。うん。大丈夫ですかねあの名前。あの名前大丈夫ですかいろいろと大丈夫かこちらでフラットラインを発見。どうやら敵がここにいたみたいだ。エネルギーアモを発見。これは使える。そう、ボディシールドだけもらいたい。いいね。すでにありがとう。行くぞ。あ、そこにいたのか。ヘルメットを発見。レベル標的発見。こっちに帰る。敵を発見。この場所は移動しよはーい。なんかあんまいいの拾えなかったのかな。はーいっす。う。すべてを見通してみせる。ここいないうん。敵をダウンさせた。見えないんだな。脱出する。どこシールドリチャージ中。どこにいんの全然当たらん。攻撃されてる。スモーク放出。リロード中だ。全然やってないの。でこいか。敵を撃破。おー頭入ったこれで部隊は全部。頭入ったうさんくさい列車出たの今ボディシールド。レベル1だ。私マジで完全に横からあれしただけだ。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3だ。標準ストックを発見。レベル2だ。まあでもなんかこのうさんくさい列車出たの今。リチャージ中。ヘビー助かる。やりましたけど、ちょっとうさんくさかった。まあね、当たればいいんで。当たればいいんです。代わりにしとこうか。ありがとう。どういたしまして。ライトいや、わしも全然ないよ、よく見たら。わしも全然ないな私もないね。修復中。どれぐらいないんだろう。まあ。スナイパーストックを発見。レベル2だ。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2だ。ストックもらおうかな。助かる。ライライトアモを発ト、見。まあでもなんか、あの人もなんかになさそうだったんです。とりあえず。それよりもスコープが欲しい。いや、ほんとね、スカウトのサイト見づらいんだよ。開けられてるじゃん。お邪魔しました敵を確認。近くにいる。お邪魔しました
開けないでよ。なんてこと。あ、こうすればいい。シールドをリチャージ中。撃てばよかったな。いや、とりあえず味方来てなかったからね。いいかなと思って。びっくりした。撃てばよかった。びっくりした。さっきね、ここにいたんですよね。え？上を見ろ。ケアパッケージ交換。めっちゃ遠い。誰かが俺のドローンを破壊した。ボディシールドを発見。レベル1だ。持ってなければ使って。うん。この上とか乗りたいですね、これ。あと、弾が欲しい。弾がない、マジで。弾ないとね。待って。シールドをリチャージ。当たった！全く見えてないけど。全く見えてなかったけど、今。撃たれてる。痛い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 。見つかった。シールドをリチャージ中。待ってくれ。シールドをリチャージ中。グレネードだ。気をつけて。え、そんな近くいんの？ちょ、待って。いぶしてる。これ誰の敵の？いつでも動ける。奴らをリブートしよう。誰かが俺のドローンを破壊したわね。救援を。ちょっと待って。うん。あ、でもアイテムあれか、クリプトリンが。ちょっと待っていたんかい。待ってくれ。敵を確認。いやー、ダメだ、それは辛い。痛い。なんか後ろから撃たれた。ちょい。痛い。いやー、辛いって。近くにいる。辛い。なんか別パッキだよ、これ。うん。いや、そんな近くいたんか。そんな近くいると思わんかった。うん。でも生きてますね、この人。ちょっと ID が来てない人。ちょっと ID が来てない人生きてますね。お、99! 強い。拾ったらいい。うん。いやー、思ったより近くいました。この辺がね、なかなか難しいですよね。どれぐらい相手近くいるかとかなんか。一応なんか銃声の、具合で、ある程度ね、わかるっちゃわかるんですけど、もうちょっと遠いかなと思ったら、全然そうがなかった。むしろスモーク焚かなかった方が良かったかもしれない。車線はね、切れてたんで、スモーク焚かない方が良かったかもしれないですね、今も。ここからは本物の戦いを。一人いないんだが一人いないんですけど。一人いないんですけど。守ってあげる。今回のチャンピオンです。勝つのは難しい。あんたにはね。ここいい着地点になりそう。了解。準備して行くわよ。
あっちに敵がいる。ファーストキル、勝利の味に似ている。ハボックライフルを発見。万能のエネルギー武器。複数のホップアップを装着できる。ポップアップエネルギーアモを発見。トリプルテイクを発見。G7 スカウトを発見。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3だ。ホップアップを発見。ハンマーポイントよ。スコープを発見。スナイパー用よ。私のよ。ああ、すいません。なんかさっき咳払いした時に。ありがとうございます。リングは近い。たまーにね、たまーにある。ありがとうございます。あ、でも結構ね、これ言ってもらわないとね、マジで気づかないから、そこ、口が取りたいの。残り45秒。リングは遠くない。なんかいらんもんめっちゃ持ってる。ムニキットを発見。いいですかもらおうか。これは欲しい。代わりにヘビ置いとこう。ヘビーアモを発見。残り30秒。リングが閉じる。拡張ライトマガジンを発見。レベル2よ。ヘビーアモを発見。ありがとう。どういたしまして。さあ、私はヘビーはね、ヘビーがあるんですよ。なんかさっきとあれですね。同じメンバーですね。同じメンバーっていうか、まあ、どうしよっかな。エピセンターも取られてるしな、多分。リングが動いてる。多分っていうかな、初動だったからな。ありがとう。気にしないで。い G7 スカウトを発見。アサルトライフルのような取り回しのいい中距離武器ね。や、本当になんかね、スナイパーと見せかけてアサルトライフルなんだよ。めちゃくちゃ単発ダメージでかい。アサルトライフルなんだよ。ケアパッケージ交換。いいものが積んであるわ。ストックを発見。レベル2よ。やっぱ二人だとね、回りきれないですね、これ。絶対これ余ってる、いろいろ。スコープを発見。お、どういたしまして。あ、スカウトにしたんだ。まあ、やっぱね、強いんですよね。あれ。ほんまに。なんならね、至近距離で撃ち合っても強いから。なんなら至近距離でなんか、腰打ちで撃ち合っても強いから。ライトアモを発見。ライトアモを発見。これは使え多分さっきまでね、ヘビー持ってたから多分、ないと思うんで。スナイパーストックを発見。レベル1だ。注射器を発見。
うん。このエリアを偵察しましょう。なんかパッケージが取られてないっす。ここに敵がいる。今のは忘れて。なんか言ったもしかして。なんか最近、気にしないで。バグってるかなんかね、ちょっとよくわかんないんですけど、ピンを刺すとなんかすごいね、なんか手前になんかね、ピン打たれちゃうみたいな。びっくりした。なんかバグかなんかわかんないけどあって、なんかね、困る。ここ誰も来てないんじゃない？誰も来てないのでは？誰も来てないのでは？とりあえず念のため一回上登ってみる。ホップアップを発見。ホップアップを発見。ターボチャージャーよ。なんかフリーっぽいですね。やったね。やったね。いや味方やっぱ、ボディシールドをアーマー欲しいですねって言おうとしたら。持ってなければ使って。フェニックスキットを発見。スコープを発見。スナイパー用だ。これは欲しい。今のは取り消して。拡張ライトマガジンを発見。レベル2だ。拡張ヘビーマガジンどを発見。うしよっかな。フェニックス。フェニックスなぁ。もう一本持ってもいいけど。持ってもいいっちゃいいけど。誕生日プレゼン今頃青アーマーめちゃくちゃ出るやん。投げ物が少ないな、でも。どうしよっかな、これ。リングは近い。ホップアップを発見。ターボチャージャーめっちゃ出ますよ。けよー。標準ストックを発見。これは、バックパック私が取るわけにはレベル3だ。ボディシールドを発見。レベル3。あの人が出したしね。正直なんか普通にやるんだったらね、2スタック ?160 発でね、足りると思うんですけど、2人だからな、なくなるかな、正直。悩ましいですね、これ。回復枠削るかな、これ。どうしよっかな。標準ストックを発見。レベル2だ。残り10秒。リングはすぐそこよ。あとこの R99 っていう、サブマシンガンなんですけど、これがね、結構ガリガリ弾が減るからね。結構弾減るんだよね。あれ敵だな、多分、ケアパケ。多分敵じゃない、今の。呼んだの。あれ多分敵のやつです。なんかマップを見て、ケアパケじゃないわ。マップからね、なんか敵の位置を敵の位置をね、させないんですよね。させるといいんですけど。だからこの壁があるとね、ここだよってさせないから。開けられてはいるでしょ。取り行きたいな、でも。なんか。でも、武器あるっちゃあるけど、割とあるっちゃあるけど。取っていいかな、あれ。行く行く気満々らしいです。めっちゃ降ってる。めっちゃ降ってる。やった、紫。マスティフを発見。マスティフどうしよっかな。ラウンド3、リングのカウントダウンが始動。持ってっか。ありがとう。大丈夫。さあ、行くわよ。
いや、マスティフ持ってくんだったらぶっちゃけカービンかも。でも R99 を発見。そうちょっとね、離れた距離のあれができないから、マスティフです。裏切られるのかどうか。裏切られないと嬉しいな。なんか弾いらないのか。3倍なー。ちょっと2、4倍ぐらいがいいや。開けられてるんだ、そこ。怖いね。今のは忘れた。なんかないかな。大してない。おっつおっつ見つかった。見えへん暗くて何も見えへん。あ、24にしよう。見つかった。え、なんか後ろ向いね敵を確認。めんどくさい。一旦、どうしよう、これ。めんどくさい、これ。挟まれてるんですけど。あ、こっち逃げるか。横だな。これでしょ。うん。で、このまま抜けてって、やり合ってもらおうかな。うん。そうそう。すごい。全員リングの中だ。聞こえる。キル確認。よくやった。立派よ。ダウンさせた。脱出する。もう一回。やめた方がよかったかな。やめた方がよかったかな。めったにないですよ、これ。気持ちよくなってしまった。うん。気持ちよくなってしまった。あ、違う。いやー、きついな、これ。アークスターを投げる。上がりたいな、これ。うん。いやー、めんどくさい、これ。迂回するか、今のうちに。このエリアを偵察しましょう。迂回しませんスモーク中。うん。おー、やってる確認。ー。どうしよう、これ。やるか。これやるしかねえか。やっちまうか。アークスターを投げる。見つかった。脱出する。パパッとやって。シールドをリチャージ中。シールドをリチャージ中。アークスターを投げる。リロード中。フラグをリロード中。キル確認。戦闘態勢。移動する。一緒に倒してやる。見つかった。脱出する。いや、どうしよう、これ。リチャージ中。マジでどうしよう。見つかった。脱出する。もう出るしかなくない？あ、これじゃない。リロード中。標的がダウン。最後の一人を仕留めた。おー。最後は裏切られました。残り30秒。さあ、挨拶してきな。確かここチャージしてるところよ。に、金の、ノックダウンシールドを発見。レベル4。出血中に。もう行かないと。もう行かないとやばい。もう行かないとやばい。これ間に合うかこれ。これ間に合うそこよ。残り10秒。うん。でも最後はちょっと裏切られた。裏切られたって、もう裏切られたっていうのもね、なんかおかしいんですけど。まあ、マーステ標的をィフ見つかった。脱出する。スモークを使う。繰り返し。今、ブラフいなかったでも。見つかった。今のが最後の一人よ。
これ。辛い。あー、死んだ。救助お願い。間に合うかな、これ。頑張ったけど、もう無理だったあと、あの人復活するんじゃない？いや、珍しくめっちゃ入った。いや、珍しくめちゃくちゃ入りましたね。この人いけますね。見てますか？いや走ればよかったな。その辺ね、難しいんですよね。ウィングマンか。あ、てか、この人キースコ持ってたんだ。この辺がね、なんか、この辺なんかね、この人が持ってるこのスコープ、スモークの中でも敵がね、見えるんですよ。だから味方がね、これ持ってるって分かってたら、なんですかね、敵のいるところにスモーク打ち込んだら、無双できますよ、みたいなのがあるんですけど、この辺がやっぱね、ボイチャーがないとなかなかね、難しいです。せっかくだから見てましょう。これ見たら終わりますかね。いや、でもマスティフ当たったな、今回。ガス味がガス味見えてきた。でもさすがに一人はきついよな、これ。ライフラインだしな。これ、あれじゃん、なんか。特殊スキンじゃないですか、これ。ライフラインの。いやー、辛いよな、これ。意外と当たってない。焼けてるうまっあれ、当たったんだ、あれ。テレビ、やり合ってますね。これ、ランチャーあるのよ。やり合ってないの？そっか、他のチームメイトがやり合ってるって感じか。あと上取ってますね。上取ってますね。あれあと一人乗ってる。あれあと一人で、あとナンパ蘇生してる。今倒した。いけるのではこれあるのでは惜しい。金自分うまい。めっちゃうまいじゃん、この人。めっちゃうまいすごっこれは、回復です。そっか。なるほど。さあ、で、回って、うまっ金盾か。金盾、誰だ違う。うまっこの人めっちゃうまかった。いや、めっちゃうまかった。私マッシブで気持ちよくなっただけだ。でも頑張ったから。いや、めっちゃ当たったよ。こんな当たることないんですけど。テルミット食らってたんか。なるほどね。いやー、勝ちました。じゃあ、キリがいいし。終わりますか。じゃあ、そうか、そうだ。でも最後ね、あの人、キルリーダーになってますけど、多分。いや、めっちゃうまかった。いやー、まさかね、あそこから一人でね、まくるとは思わなかったです。じゃあ、そんな感じで、ありがとうございました。お疲れ様です。よいしょ。お疲れ様です。ありがとうございました。お疲れ様です。